ほう、向かってくるのか。どうも皆さん、こんにちは。シャリンと申します。今回はですね、今までそれなりにリクエストがあった小安さんの声真似講座の動画を本格的に撮ってみたいと思います。できるだけ論理的に分かりやすく説明したいと思うので、一緒に練習してみましょう。ではどうぞ。前提として声真似に大事な要素が2つあります。1つ目が音質、もう1つが旋律です。音質っていうのは、つまりその人の声そのものです。こういう感じの声が出てるよねっていうことですよね。小安さんで言うと、こういう感じの声が彼の音質です。一方で旋律っていうのは、つまり、まあこれ音楽用語なんですけど、メロディーですよね。だからその人の話し方、まあ抑揚、間とか発音、そういったことです。で、今回僕が教えられるのは音質のみです。理由は後で説明しますが、とりあえず実際じゃあどうやって彼の声を出すのかっていうのを説明していきたいと思います。出し方は簡単で、とりあえず声をこもらせろってことです。声のこもらせ方っていうのは、多分このこういう感じでちょっとこもった声を出すことなんですけど、じゃあどうやってやるの。これ意外と簡単で、皆さんあくびするじゃないですか。あくびの時ってこう、あーじゃないですよね。こう、あーですよね。このあーっていうのは、喉が開いて鼻に一直線にこう息が通ってる状況。だからなんか鼻から出してるような感じ。このあーの状態でちょっと喋れれば、若干小安さんっぽい。もうすでに若干小安さんっぽいと思います。で、そのレベルをどんどん調整していくんですよね。例えば、はーってこれはちょっとこもりすぎな気もするし、これはもうただの地声なので、その間くらいのなんか、はーまあこれぐらいが一番小安さんに近いんじゃないかなというふうには思います。なんでそのこもった声を練習して、こもらせすぎないように、もしくは地声に寄りすぎないように練習するのが一番大事です。もしくは分かりやすく言えば、あのスティッチの声ですよね。あのなんかスティッチお花ってこの声も結構その首というか喉から鼻に返しと詰まってるイメージを出して、ちょっとこういう感じで喋るとスティッチになるじゃないですか。そのこういう感じっていうのを若干あの柔らかくしていくと小安さんっぽい声になります。とりあえずこれが多分小安さんの一番分かりやすい声の出し方ですね。で、次にさっき言った旋律、なんでこれを説明しないかというと、実は小安さんってキャラによって喋り方があまりにも違いすぎるので、一概にこういうやり方をすれば似るよとは言えないんですよ。例えばアナゴさんで有名な若本さんとか、あとはもう言わずと知れた大塚明夫さん、彼らはそもそも実は抑揚とかイントネーションがすごい特徴的なんです。若本さんの場合、例えば声真似をして、フーグタ君これからいっぱいどうだいって、これはまあ声も似てるし話し方も似てるんですけど、声を似せずにやった場合、フーグタ君これから一緒にどうだい、これだけでも誰かわかるじゃないですか。つまり彼らは話し方を真似ることで一歩近づけるんですけど、小安さんの場合はキャラによって話し方が違いすぎるので、喋り方を真似したところで小安さんには近づけないんです。例えばディオのセリフで、ほう、向かってくるのかっていうセリフがあるんですけど、これを声真似をしないで話し方だけで真似すると、ほう、向かってくるのか、これ別に似てなくないですか。つまり小安さんのキャラの場合は話し方は正直二の次でいいんです。とりあえず声さえ出せれば似ます。強いて言うなら、小安さんが担当したキャラの場合、僕が思うに青生地は渋くて張りのある声で比較的平坦なんですよ。だから、あらら、あんちゃんちょっとごめんな、そいつは俺の友達なんだよみたいな感じで、で、ディオはドスの効いた高低差の激しい声だと思います。それこそ1秒経過から最高に入ったやつだみたいな感じで、結構ばらつきがあると思うんですよね。一方で、あの高杉晋介の場合は、白夜叉ともあろうものが、こういうね、優しめの落ち着いた声で比較的平坦だと思います。とは言ったものの、小安さんはさっき言いました通り、声を似せれば似ます。なのでとりあえず練習をしてください。で、声の出し方をマスターできたら、その後に話し方だったり抑揚っていうのを意識して練習してみるともっと似ます。どうやって抑揚とか話し方マスターすればいいのっていうふうに思うかもしれませんが、これは答えは簡単です。そのキャラクターを愛してください。そのキャラクターを愛して、そのキャラクターに自分がなるっていうその強い意志があると、自然とその人になりきることができると思います。何をもってそのキャラクターの話し方をマスターしたのかっていうのを、まあ、測るかというと、そのキャラクターが言ったことのないセリフでもその人みたいに話すことができたら成功です。つまり、貴様にはこのディオが地獄を見せてやろう。これはディオが一切言ってないセリフですが、あたかもディオが言ったかのように聞こえると思います。
もし言ったことのないセリフでもそのキャラクターが喋ってるように聞こえたなら、それは話し方もマスターしたということになりますね。なんで復習、とりあえず小安さんの場合は音質、声そのもの、声帯模写を頑張ってください。やり方は簡単で、喉を開けて鼻と喉を一直線にしてあくびしてる状態のようにして、こうハーハーハーっていう声を出す練習をする。でその強さだったりバランスは練習で整えていく。もしそれで小安さんの声が出るようになったら、今度はもうそのキャラクターを見まくったり、そのキャラクターの話し方を真似しまくって、最終的に話し方、抑揚とかをマスターできたらいいなと思います。今回の動画はこれで以上となります。これ以外に、え、この場合どうするのとか、このキャラをどうやって出すのとかって別のキャラクターで質問がありましたら、ぜひコメント欄で教えてください。もしくは今回の説明でちょっと分かりにくかったなとか、これ合ってるっていうのがあれば、全然動画投稿してもらって、でそれを僕が実際見に行くとかもできますので、ぜひ一緒に声真似頑張っていきましょう。ご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、アリーベデルチ。無駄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 、ジョジョちゃん飲まなきゃ嫌だっちゃ。1ジョジョちゃん、2ジョジョちゃん、3ジョジョちゃんからのザワールド。